どうも、天才予想家のタバタバブラザーズ兄の石木です。甲子園ベスト4出揃いましたというわけでですね、1週間ほど前に僕は1回戦の全日程終了した時点でこの4つもしくはこの5つがベスト4もしくは優勝争いするんじゃないかと勝手ながら予想をさせていただきました。高校野球ファンとして、まあ、この高校は来るでしょう、この高校はないやろっていうね、勝手な判断をさせていただきました。なのでですね、冒頭に言っておきますが、このチームを応援してて負けてしまったチームを応援してた方は申し訳ございません。この先はちょっとね、辛口な言葉で表現してしまうことがあるかもしれません。ですがね、僕は天才予想家として高校野球の勝ち負けを予想していますので、時には厳しくそういった意見もしないといけない時があるんですよ。それでは天才予想家の1週前予想ベスト4発表します。専大松戸高校、報徳高校、広陵高校、大阪桐蔭高校、5番手に仙台育英。言ったよな。言ってたんですよ、もうあらかじめ予想してました。どうですか皆さん、全部来とるかな。山梨学院さん、全くのノーマークでした。見てもないですね、試合ですが。今回ねベスト4入られたのは山梨学院、報徳学園、広陵、大阪桐蔭ということで、ベスト4予想した中でですね、専大松戸以外行きました。ですがまあ専大松戸も広陵に負け、仙台育英は報徳に負け、そして山梨学院はどっかに勝ってきたんだ。山梨学院ほんまにまあ負けると思います。というわけでね、ベスト4で揃いましたけども、どうでしょうベスト4、こっから優勝出ます。なのでですね、ベスト4予想は当たったというわけで、準決勝の対戦カードはまず広陵対山梨学園、そして大阪桐蔭対報徳と、2試合目はもう近畿対決ですね。もう何度も近畿で対戦している。まあこのベスト4でね、決勝を争うわけなんですけども、今日はこれ休養日の日にちょうど撮影してまして、もうこの動画はおそらくこの休養日の間に上がるんですけども、まあ、皆さんのねコメントもたくさんいただいてます。いつもありがとうございます。皆様のコメントでですね、決勝に進むカードをぜひ予想しようじゃないかと、もうこのタイムラインでね、広陵対山梨学園から行かせていただきますと、まあ広陵でしょうね。山梨学園全くノーマークです。まあでもコメントでも山梨学園今年はあるんじゃないかという意見も、ね、よくありました。やっぱりね、雪国寒い地域勝てないっすね、正直。まあ仙台育英とか雪が降って寒すぎて練習できないとか、常にマイナスみたいな地域は勝てないです。今後動画にも上がると思うんですけども、それこそ敦賀気比の、OB の方と僕 YouTube でコラボしましてね、その時に練習内容とか聞いてたんですけど、雪の日は室内バッティングしかできないらしいです。なのでですね、大阪桐蔭とか関西のチーム、それかまああったかい地域のチームは実践できてるんですよ。やっぱりそこのアドバンテージは、ああやっぱなって見てて思いましたし、まあちょっと山梨学院じゃないかな、広陵かなと思います。まあでも本当にこのベスト4僅差ですね、桐蔭と報徳学園。まあこの近畿対決というわけで結構ね注目もされてたでしょうし、僕はね報徳と広陵の2強ですと、ほんで、大阪桐蔭は負けますっていう動画を前にね撮影したんですよ。まあでもね、この準決勝のカードを見てですね、ちょっとこれまでの臨戦過程を見て、まあこれはね次の動画でっていうか明日の試合前に僕はちょっと報徳対大阪桐蔭の予想動画を出したいんですけど、ちょっとそちらの方もぜひチェックお願いします。めちゃくちゃ細かくチェックして皆さんが納得いくような勝敗予想にしました。僕が本当に言ってたのは報徳と広陵の2強、仙台育英やっぱね負けちゃいましたよね。
と、まあ、最終ね、なんかこう9回2アウトから同点に追いついたシーンとか、まあ、そんなもあったりしたんだけど負けたりとかね、まあ、結構甲子園を味方につけるチームやからね、あれやったんですけど、まあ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 、大会ホームランも11、12ぐらいですか、どうなんやろ、例年に比べて少ないんですかね。でまあ、このチームの4チームの中で、まあ、予想をね今回の動画していくんですけども、山梨学院がまあちょっと4チームの中で一番下かな、仕上がり具合というか勢い一番あるチーム、報徳学園ですね。いやー、さよなら2回ですよ、さよなら勝ち2回、甲子園が味方しとるとしか思えないですね。なかなかね、さよなら2連続っていうのはないんですよ、でそのまま準決決勝できて、勢いが一番あるのは報徳学園、広陵、打力が一番あります、大阪桐蔭、投手力が一番あります。というわけで僕の評価はそんな感じなんですよ。ここへ来ての優勝予想なんですけども、優勝するのは大阪桐蔭高校です。間違いありません。まあいろんなね試合過程を見まして、やっぱ桐蔭じゃないっていう、まあ OB やからとかそんなん抜きにして大阪桐蔭ですね。で決勝のカードは、まあ、山梨学院広陵、どちら来ても大丈夫です。どちら来てもですね、決勝戦、またこれね、もし報徳学園に勝って決勝進んだら動画撮りたいと思うんですけども、大阪桐蔭って決勝戦負けなし、これなぜかというと僕決勝戦2回戦ってるから肌で感じて分かるんですけども、あのね、決勝戦になったらなんか謎の力が働くんですよ。まあ、これはちょっと言い表しにくいんですけど、なんか負ける気がしないムードというのか、なんて言い表したらいいのか分かんないんやけど、多分決勝戦に出場した大阪桐蔭の選手みんなね、この謎の力に守られて勝つんすよね。どんなチームでも勝てると思う、どんだけ力さあっても決勝戦さえ行けば甲子園の負けないですよね。謎の力が働きます。まあ甲子園の女神なのかな、ちょっとわからないんですけどね。まあそういうのがあるんで、そういうのも含めて大阪桐蔭が優勝すると思います。おいおい、報徳と広陵の2強って言ってたやんけ、というわけで、俺ね、あの時ベスト、まあ、4、5あげましたよね、予想動画で。抽選票とか全く見てなかったんですよ。どことどこが当たるとか全く見てなくて、1回戦の試合をさらーって見て、まあ、大体この高校だろうっていう予想をして、まあ、完璧に当てたんですけど、まさか報徳と桐蔭が準決当たると思ってなくて、近畿対決ですし、この報徳と桐蔭が、まあ、桐蔭が優勝しますって言ってるところで報徳に勝つっていうことなんですけども、なんで報徳に勝つのかっていうのは次の動画でぜひチャンネル登録してみてください。皆さんも納得してくれると思います。というわけでですね、天才予想家の優勝予想は大阪桐蔭高校に決定しました。それではチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ありがとうございました。